いらっしゃいませ。喫茶竹林へようこそ。遅刻しております。大遅刻でございます。ただいま8時45分。寝ちゃってたんですよね毎回高齢化という話になってきてますが、なんか昨日の夜に思いついたんですよ。そうそうそうと思って、新しいあのネオンみたいなのをずっとこういうね、こういうのを作ってるんですけど、この作り方ならもうちょっと自由が利くんじゃないみたいなことが急にこう思いつきまして、でやりだした。ここにあるんですよ、これね。これ今ちょっとパラパラと落ちちゃうかもしれないですけど、これね、赤サタナって書いてますよ。これ思い立って実験をしないと気が済まないたちなので、ひたすらひたすら実験をしてたらそのまま寝てましたという感じでね。また夏ならいいんですよ、夏なら床で寝てても全然なんか、まあ、体痛くなりますけど、この辺とかこの辺とかこの辺とか、まあ冷えないですね。ただもう季節は秋ですから、カチカチに体が冷えてましてああと思って、目覚めたのが8時過ぎ。いやー、やばい、竹林取らなきゃーって思ってるんですけど、体が動かないっていうので、シャワー入って温めてですね、体を、やっと動きましたということで、ただいま収録を開始しております。これでもうまくいったんですけど、いや、ちょっとまだ光の拡散とかがね、この自家発光に比べると弱いねっていうので、どうしようかなっていうので悩んでおりますが、はい超マニアックな悩みですよね。多分これ悩んでるのって世の中でね3人くらいだと思います、今んとこは。はい、まあいいです。で、今日そんな急ぎの中でもしっかり紹介したい曲はあって、先週、ドッツマンパーティーということで週末に DJ パーティーをしたんですが、大体僕は日本のポップス、古いポップス、古いって言っても90年代、新しくても2000年代から5年前、最新ってあんま書けないですね、あんまりですよ、たまにいいのあれば書けるんですけど、っていうので選曲していくんですけど、ずっと聴いてるわけですよ。 YouTube だったり、あとはハードオフ行って短冊 CD、 こういうの短冊 CD ね、これチャラのミルクですね、これいいんですよ、これとかね、これはね坂本龍一フューチャリングシスター M The Other Side of Love、 ジャケがかっこいいとかね、買ってきて、まあこれまだね皆さん馴染みのある CD ですけど、もっと馴染みのないのに100円で売ってる CD いっぱい買ってきて聴いて、そっから選曲してるんですが、すごいいいのが2つ見つかって、今日はそれを紹介しようかなと思ってます。まず1曲目は、これかなり最近ですよ、でもかなり最近、2020年ですから、さっき古いのしか書けないとか言ってましたけど、かなり最近です。東京ベートーベンっていう、これバンドユニット、ファンタスティックプラスティックマシーンの、田中さんと、千原哲也さん、デザイナーですか、ディレクター、アートディレクター、どっちだろうの方が一緒にやっているバンドで、元浦セリナをフューチャリングしてると。最高ですね、はい、元浦好きですから、元浦セリナいいな、なんか妙な雰囲気がある、うん、元浦好きですから、その最強の2人による最強のフューチャリングで何をしたかというと、ユーミンの青春のリグレットをカバーするっていうね、もう僕のためにあるのかなっていう
1曲です。これすごい良かった、すごい良かったこれ、うん、最近知ったんですよこれ。全然僕知らなくて最近知ってドハマりして、1曲と、もう1曲は1997年なんでずいぶん前ですね、もう下手25年前に、北条舞さん、北条舞さんは女優さん、モデルさん、ちょっとわかんないですけど、が出していたカーニバルって曲があって、むちゃくちゃかっこいいんですよこれ。むちゃくちゃかっこいい、でむちゃくちゃかっこいいなと 思ってたら、よくよく見たら渡辺善太郎というプロデューサーがやっていて、あの熱海ですね、熱海のシリーズをやってた方だったり、ゲームが好きな人だったらデプスっていう、あのイルカが泳ぐゲームの曲を作ってた方なんですけど、かっこいい、このブレイクビーツっぷり、アンニュイな、ちょっとこう、ただ北条舞さんはなんドレッドみたいな髪型で、すごい時代を感じる、ただこういう時代だったよねっていう気はしますが、めちゃくちゃかっこいいこの曲カーニバル、これもね最近知ったんですね、半年前ぐらいに知りましたね。でそれが前回 DJ でかけて、すごい僕はハマったねって感じがしたので、今日はその2曲を聴いていただければと思います。今日の夜喫茶竹林増刊号はやりたい、やりたい、ただ明日僕お祭りの企画参加予定で、それの仕込みが間に合えばという感じになりますが、多分間に合うと思うんですよね、今日休みなんで、今からずっと仕込みやるんで多分大丈夫だと思いますんで、そこではその先週のその DJ を振り返りながらやろうかな、なんでこれをかけたのかっていう、あの選曲理由と、またかけれなかった曲が膨大にあるんですよ実は。ある程度こう30-40曲リストアップして、その中から選曲してるんですけど、いつも膨大にあるので、本当はこれもかけたかった系の曲をいくつかね聴いてもらうというのもいいかなと思っておりますので、もしよろしければお待ちしております。ということで、青春のリグレット、東京ベートーベンとカーニバル、北条舞をどうぞ喫茶竹林、また来週お待ちしております。それではバイバーイ。